どうもこんにちは、イソップです。このチャンネルは僕の趣味を動画としてダラダラ流すだけとなっております。ご興味があれば最後までご視聴お願いします。では本編をどうぞ。食えるよこれなんかまだちょっとなんか奥シュラ、いい奥シュラ焦げてるのもある。焼けたの？焼けた。
暑いよバカタレ。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。では次の動画まで。バイバイ。